フルマカモメは、ミズナギドリモク、ミズナギドリカフルマカモメ属に分類される鳥類。繁殖地、非繁殖地北大西洋、北太平洋、北極海の島々及び海岸で繁殖する。陶器には南下して越冬する。種商名グレイシャリスは、氷野のの意で、極地にも分布することに由来する。日本では、本州北部以北の海域で一年中見られるが、日本国内には、 繁殖地は確認されていない。夏の方が多数観察される。全長約48センチメートル。翼海長約107センチメートル。海猫ぐらいの大きさで、体型はがっちりとして太く、頸部が短い。翼は幅広くやや短い。カモメ赤にも似るが、くちばしは太くて短く、果花が発達する。全身が黒褐色の羽毛で覆われる個体と、 胴体背面や翼、お歯が青みがかった、灰色、頭部と覆面が白い羽毛で覆われる個体。背面が、泡灰色、頭部や覆面が白い羽毛で覆われる個体がいる。日本では、暗色型が多い。初列風切りの基部に白い反紋がある。くちばしは黄色だが、黒褐色の個体もいる。足は、ピンク色。海洋に生息する。批判食事には一羽もしくはばらついた群れで、 生活していることが多い。羽ばたきと滑空を繰り返して飛ぶが、水なぎ鳥族に比べると、翼が幅広くて短く、羽ばたきはしなやかではない。俗名フルマラスや、和名のフルマ、英名のフルマはノルウェー語で、悪臭のする、カモメの意があるフルマに由来し、水なぎ鳥科の構成種は本種に限らず危険を、感じると口から液体を吐き出す防御行動をとる、ことに由来する。 食生は動物食で魚類、甲殻類、軟体動物などを食べる。海上を飛翔しながら水面で餌を捕食する。また、漁船の周囲に集まり廃棄された魚のアラを狙うこともある。繁殖形態は卵生。繁殖時はコロニーを形成する。海岸や島の断崖に草や石を並べただけの巣を作り、一回に一個の卵を産む。卵は白色無繁。 死ゆが交代で放卵し、放卵期間はおよそ40日ぐらい。死ゆで育数を行い、巣立ちまでは約60日である。ありがとうございます。